彼女が整形するっていうんですけど、これはですね、うまくいかないケースがよくあるんですね。で、そのうまくいかない悪いものを隠すというのは、実は外見ではないことが多いんです。こんにちは、神戸メンタルサービスの平です。今日も動画見ていただきましてありがとうございます。今日のお話は、彼女が整形するって言うんですけど、僕はしない方がいいと思うんですけど、どうですかっていう質問にお答えをいたします。今結構ですね、もうお化粧の延長という風な形でいろいろちょっと整形しちゃうっていう、まあ女子、まあ男性もいますよね。より良くなる、そして自分に自信が持てるということであればですね、女性の皆さんが可愛く綺麗にお化粧したいという、それのもうちょっと延長線上で、まあ考えられたらいいんですけれども、実際我々のまあ相談に来られる方に関してはこういう方が意外と多いんですよね。ちょっと目が気に入らないので整形しましたと。そうすると、初めは良かったんですけど、前の方が良かったかなって言って元に戻す整形をまたしました。で、うまくいったところで違うところも気になりっていう風に、何か悪い何かを隠そうとする整形スタイルっていうのは何かうまくいきません。で、それはですね、心理的に言いますと、どこかで自分のネガティブな悪いものを隠そうとする。で、これはですね、うまくいかないケースがよくあるんですね。で、そのうまくいかない悪いものを隠すというのは、実は外見ではないことが多いんです。例えばですね、ものすごく可愛かったら、多少性格が曲がっていようが、根性が曲がっていようが、それで隠せるじゃないか。もちろんその裏側には、私はなんかあまり良くないとか性格悪いというネガティブな自己概念があるわけですけれども、そもそも果たしてそれは本当なのっていうことなんですよね。で、なんか内面的なネガティブな悪いものを外見的なものでカバーしようとチャレンジされる方は、あまりうまくいかないケースがまあ多いようです。まあ私どもはそういう方のご相談しか聞いてないからそう思うかもしれませんけれども、よくですね、そういう方はこういうふうにおっしゃいますよね。我々はこう言いますね。外見を変えるっていうのはすごく大変なんだけど、内面という形のないものっていうのは、形がないがゆえにあなたの意欲だけで簡単に変えられますよっていうんだけど、いやいやいや、内面こそが変わりませんよ。いや、そんなことはないですよ。内面が変わらないということはですね、何らかの形であなたが自分を変えられないと思っていらっしゃるか、まあ自分が変わるのが怖いと思うか、もしくはなんかすんごく頑固、そして頑固っていうのは必ず怖がりの側面があります。で、一番多いのは、いつまでも愛される側の子供のままでいたいという、自立ができないがゆえにというケースの場合は非常に多いかな。そうするとですね、まあ女性の皆さんであれば高校生ぐらいの時かな、もっと若い方もいらっしゃるかもしれませんが、大人になるっていうのは、実は本当は内面的な行為なんですけれども、お化粧したりとか髪の色を染めたりとか、外見的なものから実は大人のふりをする、大人になろうとするケースがありますよね。それはまあまあ悪くはないんですけれども、それはですね、内面に自分はまだまだ子供だという思いが強いほど、外見がよりネガティブに、大人が悪い意味で
何か強力に表現してしまうというケースがあるとするならば、アンバランスという形にそれはきっとなるでしょうね。それは注意しておいていただいた方がいいかなと思いますね。さあ今日は短いお話でしたけど、お役に立てましたらいつものグッドボタンをよろしくお願いします。チャンネル登録がまだの皆さんはチャンネル登録よろしくお願いします。東北の皆さんにお知らせです。10月14日月曜日祝日、仙台で講演会をいたします。13時30分から16時30分まで平ワンマンで喋り倒します。皆さんからのご質問も受け付けて答えます。場所は仙台駅のすぐ近く、エルソーラ仙台28階の大会議室です。5500円頂戴しますけれども、神戸メンタルサービスの講座1回分3300円を無料視聴できるチケットプレゼントもあります。もしよろしければ私と直接お会いしませんか。10月14日仙台でお待ちしてます。